今さであれだけど計算はまあいいやごめん。まあそうなんよな、わかるわかる、それはわかる。計算もある。なんで計算なんで計算弾いちゃったんだろう。担当さん、担当さん。はい。なんで計算弾いちゃったんだろう。これ計算弾きあんのよ。お互い何の連携もしやんまんまバラバラに3人動いてなんとかなったね。やったねー、てってれほい、はい、セリフコントロールさん、さん、4秒前に死んでました。死んでたね。メロちゃん序盤武器砲で見てます。武器砲下から出てった。オクビット脇ね、一緒に僕が展望で停電直してます。まだったら計算と僕がダウンロード中に誰か通ってます。それ神です。ケイガミは無理かな。ケイガミが多分通ってった後に僕がダウンロード終わってバイタル見て4秒前に死んでたです。死んでただよね。おまおじさんと高田さんともう一人タオルいたんだっけ。タオルは俺やね。高田さんじゃなくて。あ、トータさん、トータさん。ゲンさんと。モモゲンもいました。ゲンさんいたの、うん、いたの、いや俺は小号機右まで行ってるけど、まあ俺はすれ違ったよ。と、サントスと。ああ、そう。はいはい。どういったでか。とりあえず、私最後タオルタスクのタオル入れ始めぐらいで、トータさんはアーカイブから来られてるんで、まあ、左だったらトータさん絶対無理で、オマコスに関しては、シャワーの下から上がってくるのが見えてるんで、もう2人の関係性次第です。俺が見てる。俺がシャワー奥から行って、トータさん。原産を抜いて、1回アーカイブ行ったけど、直ったから降りてきてるって形なんで。ああ、じゃあまあ、メロちゃんがよほど右に寄ってない限り、うん、オマ、トス、ゲン、モモまで白でいいと思う。うん、で僕から軽髪がまあ無理だと思うから、シャワーにも人いるってことですね。だからシャワーは4人いてる、はい、だから軽髪ができるのってシャワーベントぐらいしかないから、シャワーベント飛んでネロちゃん右寄りしかないから、軽髪も一旦弾いていくと思うから、軽髪してでも丸丸くん無理なんだよね。これ多分置いてきてるから分かんないわ。診察ダウンロードに置いてきただけなんで。でもネロちゃん診察まではいかなそうかなとは思うけど、まあエレキできるはあるか。ハルマがエレキ全然戻れる時間はある。ああ、うん、うん、僕の否定は取れないんじゃない。一番左にいる人間なら軽髪あるの中で、軽髪ってエレキでなんかタスクしてます。勝ちだけやりました僕は、うん、その後貨物の、僕が給油、ガミさんがそのラウンジのところまで一緒だった。だバイタルのダウンロードまでは僕と計算はもうほぼずっと、そうっすね、同じ動きしてる。これ高田さんは白出ないのこれアーカイブベイク。俺はサントスから白出ると思うよ。 あってるてか、まあ、じゃあアルフジてか私以外高田さんあってない。じゃあシェリフ使用して今日アルマズリで、まあ、アルマメケンすればいいかなという。お前しか合ってるけどお前しか何も言わないだけ。いやいや合ってる合ってる合ってます。もう一度なんで言わない。なんかこいつは何にも言わないの。あれこれ道連れもうないし、僕そもそもクルーなんで、まあローラーで、藤宮シリフならローラーでいく、うん、これ何の容疑でしょこれ。配線だけしたい。
ゃあ一緒に。そうです。のんきに助けてる。まあそう、一応コックピット脇で多分武器越したからの情報がないから、まあ、アルマが軽髪弾いて多分シャワー組もほぼ難しいってしたら浮いてんのが藤宮シェリフを除きアルマ梅剣ぐらい浮いてるけど、武器越したに行ってて俺ミーティングでボタンを押してる。まあまあまあいいでしょう。まあでもね、若干アルマの方に違和感があったのは停電空きにキルクール開けてるんですよね。だから4秒前にデッドだとまあっていうぐらいなんですけど、うん、6秒前には死んでましたもん。そうっていうのが若干気になってってぐらい。俺はみんなを信じてる。うん、信じて無限誰も信用できない。ダメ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 、スキップオリンピオだし。じゃあもうダメやん。ごめんなさい、お前さん間違えました、僕が。いや、わざとでしょ、わざと。さっきのターンタスクできてないから、つらいぞ。結構早ボタンな印象あったけど、うん、応答よ。これケンさんが多分直してるけど、多分切られた瞬間直ってますよね、はい、そうですね。おまじさんが近く見えます。まあおまじさんキッチンからおそらく来られてるはずなんで、はい、基本やりに行く装具。キッチン私もいたんで一時期。フジナ君は死にたんですか。キッチンにはいなかった。おまわりさんってどっから来られました。僕はセキュ、セキュリティじゃないですね、エンジンの方から上から、ま、じゃあ違う違う、コックピット、コックピット、コックピットから回ってきます。ああ、なるほど。確かに上から来た感じだった。セキュリエルキなんか見てないです。メイン車はメイン車はアーカイブ行ってるけど藤宮君見てない。アーカイブは左右閉まってて下だけ開けた状態。ああ、それは合ってます。え、ん、右が閉まってるのはあって、少なくとも神が貨物ラウンジアーカイブ、アーカイブ本タスクやって、ああここで閉まった。神さんどこに閉まってる。え、僕今最後はシャワーのカンカンから出るってこと。私カウンジ貨物ラウンジみたいな感じで、診察貨物ラウンジで配線やって右閉まってたんで、右は閉まってるのは合ってるはず、うん、下だけ開けたから、まあそれは赤部割れた人が確認してもらえるかな。ただ中に藤宮君いる可能性もあるけど、その感じだとガミさんがいたはずだから大丈夫。ガミ系って合わないですか、そもそも。と合ってないけど、シャワーのカンカンにいるんだったら合ってないのはわかる。その間に僕はドア開けてっていう感じかな。シャワーメインのドアって覚えてます？シャワーメインのドア覚えてないけど、僕は絶対通ってるから開けてるはず。開けたか開いてたか分かんないけど。開いてるのは見て。藤宮さんの死にて一切ないんですよね。そこにはないです。宿舎脇でターンです。わからんねえ。もう宿舎行きたいけどな、さっきボタン押したそうやったから。と思ってしまうけど。
ほう1キル。タモさんミーティングから降りてきましたよ。おお。サボ入るより結構前に。あ、結構前。ヌー右から左に乗った方。はい。停電直して、停電直して乗りました。停電全部下げてたんで。私今ミーティング登ったところですけど見てないですけど。ガミさん金庫入ってきた。金庫入りました。ああ、そうね。僕もボタン押し行こうと思ったらなくて、あ、そう、ガミさん戻ってきたから下にもしかしたらあのミーティングにあるんちゃうかなと思って奥まで見たら生きた思わじがいてるからあっと思ってそのボタンです。ガミさんサボ直した？直してません。ガミ、うん、さんの情報シーンなら私は K さんにしろ出せるかな、サボに。うんうんうん、私が、停電中タオルタスクの位置に行って、で停電明けの中には昇降機右に行って、でヌーンを右から左に動いていた、どなたかとあのはしご下から登ってくる計算っていう式やった。ガミさんの何秒前くらい、私最後上がってるから時間によっては対抗だけど。いや結構前です。ヌーンが渡ってくる音を聞きながら僕が降りるより全然前なんで、相当前。ガミさんって貨物脇じゃなかったでしょ。あ、そうです。貨物ラウンジアーカイブ、シャワー、メイン、エンジン、宿舎、ミーティング、宿舎機。それで降りたのに相当前な。何ないと思うそれ。メインからトータスさんと左に行ったじゃないですか、ドア一緒に開けて、うんうん、宿舎まで一緒に行って、で僕が右ミーティング登った時に高田さんが降りてきて、で僕ミーティングオクタスクやって降りて金庫です、うん、俺は金庫で着替えとダウンロードして出る時にガミさんらしき足が入ってくるのを見ながら登って奥まで見て思うじがおってボタンなんで、そのあたりに死体はないです。ちょっと待って、昇降機右で停電あった後階段すれ違った人って誰？僕K さんやんな、うん、その後ね、源さんが来てるのよ。そうで、お前さん、ね、降りてく高田さんを見た後ミーティングオクタスク降りて金庫でキュッキュまでやってます。1個前の時間的に1個前のキルがおまじさんめちゃめちゃ出してやりにくいんだけど、今直したのがおまじさんマットもなくなったんで、おまじさんの印象はいい。何をありえないって言ってます。高田さんどっかにいたんですか？いや、っていうかそもそも全部下がってるってことは犯人って一回バン触ってると思うんですよ。いや、そんなことないですよ。全部下がってるパターンはあるで。あ、そうなんや。うん、うん、もう残すはサントス系のサントスさんよりやけどな。だいぶサントスさんよりやね。そんなことない。ちょっとタスクは終わらなそうです。そうなんだ。だこれから割とどっちかというと、はい、ガミさんはマットやったらまああれやけど、キルはできる位置にないと思う。あ、なのでこのターン停電とかも直せばよかったかなと思ったけど、せなかったですね。ごめん、俺がすぐ直しちゃった。ガミさんの情報が真だった前提で一応話しますけど、その場合ってガミさん視点誰が一番やりやすそうです？私じゃない、だって私が最後ミーティング登ってんだから。うん、ガミさんがせやったらサントスさん、 K さんは右で見てるんですよね。です。でじゃあそうそう、サントスさんかトータスさんぐらいしかないと思います。俺の場合はトータスさんもやりづらそう。俺の場合は金庫の奥で切ってるしかない。ああ、そうな、うん、それその通路でやっ経路やったらそこしかない。金庫ダウンロードで切ってるとしかないけど、高田さんのルート上を多分ダウンロードの方が先やるやろ。宿舎一回ボタン押してるのに宿舎上がる。ちなみに私入れただけの私以外のガミさん投票2票出たり、はい、おまげんか、はい、あ、ゲンさん入れてんの？うん、ゲンさん入れてんの？人外かなと思いました。マット8割、黒2割ぐらいの、うん、あ、違うか、ゲンさんは、あ、おそか、おまおじさんとさっきコミサボ近くにいたのか、ごめん、おまげんの組み合わせか、あ、ごめんごめん、じゃあ自然だわ、ごめん。さんの情報もあるからね、僕目線は原産が確かにキルしづらいで出していいから、ある程度原産に投票合わせてもいいかな。
ゲンさん、その1個前のコビサボ付近、コビサボが爆速直しかゲンさんじゃない？で、もう、これ開ける術もなかったから、藤目さん切るの日っすよね。あの日は、私、コビサボ直す前の段階から、おまじさんをキッチンとか武器庫あたりで侵入していて、で、おまじさん、コックピット脇かエンジン脇とおっしゃってましたけど、そこに藤目さんがいた場合、おまじさんが切れるのって、私の経路上なんですよ。だから、まあ、おまじさんはかなりやりにくいなと思ってて。ヌンで渡ってきたのがおまじさんでいいんですよね。さっきの切りはそうです、高田さん。じゃあ、うん、はい、おまじさん切る無理は僕の。おまじさんは隠しろでいいと思いますよ。ゲンさんに任せます。まあ、スキップ一旦スキップでもいいし、ガミさん、私がガミさんに投票してからだけど、ゲンさんに合わせます。隠しろはおまじさんじゃないですか。うん、まあそうか、ね、私を。おまじさん、ジャッジ。ガミさん。おお、そうなんよ。じゃあ、アクションゲーになると思うけど。まあ、マット。マットっぽいよな。ガミさんマットだとか、ぶっちゃけ、ゲンオマ以外、結構いろいろある。あとボタンあるのゲンさんとサントさんだけです。それは俺はもう四季を感じてるからね。ちょっと、あの、サントさんと一緒に登ってるんですよ。ああ、うん。で、サントさん所定に左側へ行ってて。いや、お互い殺されたら助かるんだけどな、こっち目線。あ、私はね、アドミン見てから行ってます。そう、なるほどね。そう、はい、っていうケアができるからっていうので。で、ほぼ、あの、まあいいや、はい。で、アドミンを見てます。お前さん進行で聞きたいことどんどん聞いてったらいいと思うよ。さっきガミさんとどこまで行ったって言ったっけ、一緒に。宿舎まで、宿舎で左右に分かれて、俺左、着替え、ダウンロード終わって出るときにガミさんが入ってきて、だからガミさんボタン押せへんなと思ってたから、下にないかなと思って奥まで見に行って思わずにあった。トータスさんとその逆やけど、トータスの方がより白いとは思ってる。その後にサントさんが上がってきてるから、ね、じゃあサントさん弁明たんじゃない。まあ、私はガミさん一番詰めてた自覚があると思うけどっていうので、賛否の時もそうだし、すみませんって提案したからあれっていうのと、あとはそうだな、でも高田さんキルはもうぶっちゃけ白出ないんだよ。最後一番最後にミーティング登ってるから、高田さんキルについては容疑者であることはもう変わらないくらいかな。あとはこのボタンくらいかな。左がトータスさん単独で直してるもんね、うん、まあでもどの道あれか、ガミさんとかもんな。お前さん、気になるところどんどんやっちゃっていいよ。ちゃんとさんがミーティングに上がってくるまでの経路って言いますか。コックピットから言ってます。コックピットは、石油でゲンさんと湧いて、石油キッチン武器庫込みコックピットエンジン宿舎、ミーティング上がりです。だから下ってたら私が見るはずだけどっていうので、一番初めにガミさんに言ってたっていうこと。おまおちさん、もう今さであれだけど、計算は、まあいいや、ごめん。まあそうなんよな、わかるわかる、それはわかる。計算もある。なんで計算、なんで計算弾いちゃったんだろう。ハッチ、ハントさん。はい。なんで計算弾いちゃったんだろうっていうの。これ計算弾きあんのよ。そうだよね。いや、トータスさん同じこと思ったよね、そう。なんで計算弾いた議論がさ、なかったっけ。いや、原産から弾かれてる。そう、いや、でもだから、その高田さんの死人が誰もないから。ずーい。ガミさんマットだったら、まあぶっちゃけ誰でもある。誰でもあるんです、うん、おまじさん以外は、うん、勝手に村角みたいなポジションにいてニヤニヤしてました、ずっと。全然村やったからええけどやな。